今回は実際の対局の様子を見ていきます。将棋の中で囲いがどのようにして作られていくのかを見ていきます。先手が7六歩。後手8四歩。7八飛。これが左から3つ目なので、三間飛車と呼ばれる形の攻め方ですね。で、相手は8筋。飛車動かさずにそのまま攻めようとしている様子なので、これが居飛車という攻め方ですね。で、先手角が上がりました。で、これ三間飛車ではよくある受け方ですね。で、ここで角動かさないと、この角の頭ですね、そのまま突っ込まれてしまうと簡単に破られてしまうので、角が上がって受けるというのがもう定石となっておりますね。で、相手も角筋開けてきました。角と角がぶつかる、こういう場面でございます。で、先手が歩を上げました。これは角交換を避けるためだと思いますね。いきなり角交換すると、角をどこにでも打てるので、結構ね、序盤から激しくなるので、おそらくそれを避けるために打ったものと思われますね。で、銀が上がった。銀上がった。金上がった。6七銀の4二玉。5八金。ここまでは、三間飛車ではよくある形ですね。飛車のすぐ上に角があって、相手の居飛車を受け止める形で、で、銀はここにいたのが上に上がると。これは自然な流れですね。で、相手は今居飛車ですね。少し特殊な感じはしますけれども、居飛車でよくあるのは居飛車棒銀なんで、銀がここ上がってくる形なんですけれども、ここ7筋から一旦6筋に動いたことで、ちょっと棒銀からは遠くなったんですけれども、攻め方様子見ていきましょう。3二玉、4八玉、6四歩、3八玉の6三銀。で、こっから上がってくるようですね。今一旦、よくあるパターンだと、この7筋から上がって8筋に入って、ここから8筋で居飛車棒銀で攻めてくるんですけれども、一旦6筋を経由してますね。で、2八玉の5四銀。で、今回棒銀ではないようですね。居飛車棒銀ではなくて、銀が5筋に入ってきましたので、ここの銀と角をうまく使って、ここら辺突破しようっていう作戦だと思いますね。今のところ、居飛車はもう見る感じ、攻めがないですね。で、銀と角がここに効いてますので、この2つで中央の歩もありますので、ここからの攻めだと予想されますね。で、先手に、3八銀。これが美濃囲いですね。美濃囲いの完成です。玉があって、その隣に銀。左下に銀、左上金。この3枚です。この美濃囲いについては、上からの攻撃にもそこそこ強く、下からの攻撃にもそこそこ強いね。バランスの良い形でございますね。で、これで今のところ、飛車角がこっちにあって、大駒と戦いのね、主戦場と、さらにこの玉が離れているということで、美濃囲いっていうのは、ここの争いが激しくなったところで、玉は離れた位置にあるんで、そう簡単には攻められないっていう、そこが強みですね。美濃囲いの強みです。で、相手のところを見ると、ここがおそらく戦場になるんですけれども、で、角交換なんか行われると、ここら辺でバチバチ戦いが起きますので、そうなると戦いに玉が、すぐ近くにいる。戦いに巻き込まれやすいので、少し位置的には厳しいかなと思いますね。で、7四歩、6五歩。で、今、6五歩、これ多分突き上げたのが、
ここでもう角が睨み合ってますね。どっちからでも取れる、もう、角交換の戦いの始まりですね、これ。で、相手は6五銀ですね、これで。で、先手が角交換行きましたね、これは。銀で反撃して、ここで、飛車の前、桂馬が上がったか。桂馬が上がりましたね。で、これお互い角持ってる状態なので、角の打ち込みができるわけですね。相手で後手、ここ、例えば飛車が浮き駒なので、まあ、後ろの方をね、まあ、後方相手の陣地にいきなり打ち込んで、角成りで馬を作るっていうのもできなくもないんで、まあ、今のところね、まあ、バランスがいいんで、すぐさま打ち込みづらいんですけれども、隙を作り出せばいけるって感じですね。で、対して先手も、まあ、ここら辺は打ち込むチャンスが、ちらほら見かけられるんで、まあ、すぐには打ち込めないって感じですね。すぐ打ち込んでもかわされるだけなので、一旦何かしらここら辺で相手の隙を作って角を打ち込むっていうのがいいかなと思いますね。銀が引きました。9六歩、9四歩、1六歩、1四歩、1八香。3一銀。この3一銀は、まあ、一手損ですかね。これは。あんまり下げると、ここが空いてしまうので、玉の前が、ガードがなくなってしまうんで、正直いまいちかなと。思います。で、玉が3、1玉、9玉、2二玉、2八玉、ね、変わってねえな、うん。ちょっとこれお互いあれだな 様子伺って膠着状態になってますね。はい。相手6筋に飛車を移しました。4八金。まあいいや、ここまでにしましょう。今回は囲いの紹介なので、美濃囲いの、どういうふうに組まれるかっていう紹介だったんで、ここら辺で解説を終わりにします。で、美濃囲いは、まあ、三間飛車ですね、ここ。左から三つだから三間飛車。で、四つ目だったら四間飛車。で、二つ目だったら相手の飛車と向かい合うから、向かい飛車ということで、まあ、振り飛車、飛車を左側に持ってくる戦いになると、美濃囲いは、玉の位置を、戦場から遠ざけることができるので、戦いに巻き込まれなくて、割とバランスよく保って戦うことができますね。うん。ということで、まあ、あとは、残りね、ちょっと、終局までは、もう、解説を飛ばして、パラパラと見ていきます。なんかお互いに結構これはムラのある戦いっていうか、まだ隙があるっていうか、粗がある、そんな気がしますね。まあ細かく見ていくの手間なので、今回は囲いが終わったところでね、もうじっくり見るのはやめます。パラパラっと見ていきます。あ、ここで終わりだそうですね。飛車で、金があって、ここで逃げ場なしで詰んでますね。はい。詰みです。ちょっと軽く見ようか。まあ、最初の方で説明した通り、美濃囲いは、上からも下からも攻撃にそこそこ強いんで、まあ下から
来られた場合は、上に、右上に逃げていくと。で、上から来られたら左下に逃げていくと。なかなか詰みづらいね、囲いなんで、相手としては、せっかく攻めて下から行ったんだけれども、先手の方はうまく脱出して逃げたっていうところですね。逆に後手から見ると、後手も今、ここら辺だと美濃囲いになってますね。で、後手で見ると、脱出が、こっちから脱出したのか。そうでしょうね。ここで玉がいるので、こっちから出てきちゃうと、最後、金でバシッと打たれてしまうので、こうならざるを得なかったようですね。はい。ここまでで、先手の勝ちですね。この、画面で見ると、手前側ですね。下の側が勝ったということで。ということで、今回は、美濃囲いは実戦ではどういうふうに組まれていくのか、で、戦い方はどういうのがあるのかっていうのを見ていきました。以上、将棋1級のミスタースイムでした。ご視聴ありがとうございました。